日にやっと気づくんだ。心の片隅にぽっかり空いた穴、これからどうすれば埋められるのだろう。今初めてこんなに愛してることわかった。そんな切ない切ない瞳で見ないで、表面張力いっぱい涙が溢れそうさ。ごめんねごめんね、全ては僕がいけないんだ。君しか君しか勝たん。僕なんかか、僕なんかは絶対弾くよね。僕なんかは絶対弾くよ。てかはちょっと高すぎない？てかうれしくない？え、でも A メロが低いね。君を愛す資格がない僕なんか。そこに咲いてた花、気づかないまままたいで、愛は綺麗だったと後になって思った。無視するわけじゃなく生きるのに忙しくて、振り返った時に君の存在を知った。見た目ではない、その性格にどんどん惹かれて、やっと理想の彼女と分かった。僕なんか今さら君のそばにいちゃダメだ。募らせた想いをどんな言葉で伝えればいい。僕なんかこのまま遠くで盗み見ながら、情けない自分に諦めろとつぶやくだけ。初めから間違ってた愛しさの保護を。後出しで好きなんて告白をしたって、調子がいいやつと君は呆れちゃうだろう。鈍感でごめん、一目惚れとかしたことないから、心の声を聞こうとせずに。
君なんかもちろん僕にはもう絶えないけど一緒でいいかい、そんな奇跡起きないから、君なんか僕には手の届かない窓みんな分かってはいるのに、この動機が止まらない、この恋よネガティブになるのば僕がいけないんだ、自分に自信がなくて僕なんだって否定的になる。できるなら一瞬僕に振り向いてくれたら、この愛が確かに真実だって証明しよう。今さら君のそばにいちゃダメだ、募らせた思いをどんな言葉で伝えればいい、僕なんかこのまま遠くで盗み見ながら、情けない自分に諦めろとつぶやくだけ、初めから間違ってた思い出の残し方、僕なんか僕なんかもう二度と言いたくない。あれ？低いとこはめっちゃね、良かったよね。リンマルさん、リンマルさん、ありがとうございます。リンマルさん、ありがとう。リンマルさん、コメントしてる？してない？ちょっと最後の曲歌いますね。かわいいです、ありがとう。美しい黄昏の海よ、その花に佇む自分が辛くなる、大人になれなくて心が縮んでく、うなずいたことまで受け入れられないんだ、目を合わさず生きてゆく術を手に入れしまったずるさのせい、素直になれば間に合うのかな、君は何を後悔するのか、今来た道何度も振り向いた
た答え、なぜ今でも引っかかる、あの判断、あれでよかったのか。誰もみんな人生後悔だらけ。何を引き換えにして自由を手に入れた、夢を見なくなった、自分が好きじゃない、感情なんて忘れてしまった、全てが一言に見えてくる、本気になっちゃそうするだけ。君はどんな後悔しそうなの、今からでもやり直せるだろう、たとえ何度失敗しても、そうさ誰も気づいてない、過去は過去だ、変えられやしない、今度こそは絶対後悔するな、日がまた昇ってくるみたいに、過ぎ去った暗闇なんか消えてしまう。僕はきっと後悔しない、やりたいことをやっているから。君は何を後悔するのか、今来た道何度も振り向いた、思い悩み出した答え、なぜ今でも引っかかる、あの判断、あれでよかったのか。誰もみんな人生後悔だらけ。NCT48 の最新シングルの君は何を後悔する中でした。イエーイ。最後はね、確かに一番歌いやすかったわ。リンマルさん可愛いですって、ありがとうございます。歌ってくれてありがとう。いやいやいや、こちらこそ全然ですよ。おやすみなさいとか。
しょ。ウィンマルさん、ありがとうございます。おやすみなさい。ありがとうございます。誕生買ったかな。うん、すごい眠くなってきた。あ、買った。リンマルさん、ミッドナイトシュガーさん、カタムツリさん、キチネさん、ミツルンさん、 D さん、サトケンさん、オーサムさん、オックン、イヌちゃん、ロックオンさん、キャマグンさん、広島コーパセリさん、フジポンさん、台湾のコーさん、タッタリ太郎さん、ツリケンさん、マサさん、セイヤンさん、マイセンさん、コッペさん、ふみふみさん、たんたんさん、F 渋谷さん、ときさん、ホタテ様、南波のひさとさん、らくらくさん、まさきさん、青い鳥さん、ときわさん、けんたろうちゃん、みかん屋さん、メガバイトちゃん、ありがとうございます。ありがとう。久々のカラオケ配信。カスカスからの。でもさ、あれだよね、カラオケしたらちょっとあの食べ過ぎてもさ消化するよね。でも全然まだまだお腹いっぱいお腹いっぱい。お腹いっぱいだし、なんか眠い。でも消化されてんだねこれで。このまま寝らんように頑張ろう。こたつで寝落ちはせんようにします。あ、インスタ、そう、インスタも、ヤッホー、ヤッホん、お話し会、話し会受付中。
11月からの分。よし、ありがとうございました。